でっかい富士山をね登ってるとしましょうね。で今あんまり人がいないわけよ。で自分でなんかやったみたいな感じで登ってってふーってやってたらなんかすごい老人がいるわけよ。よし、Thank you so much for checking out this video. で、このビデオではですね、以前 LINE の Q&A で YouTube のコメントだったかな、その自分が、ね、成長していく、自分がこの成功っていうところに上がっていく、幸せになっていくと、どうしても周りの友達とか、周りの家内の人かもしれないよね、が、その一緒に幸せにならない。だからずっとネガティブな状態にいる。その場、そのネガティブを続けてるっていうか。自分が幸せでいやーなんか天気いいなーとか言ってると自分の友達がなんか、ね、仲間がなんかグズグズしてるっていうかなんか落ち込んでるっていうかでこうやればいいじゃんこうやったら幸せになれるよって言ってるんだけどだからその仲間はいやそれ違うよとか言ってなんかその落ち込むことを選んでいる人が出てくるかもしれないんですよね。でねそれはそういう人が出てくるっていうのはまあどういうことかと言いますと僕は思うのは例えばさ自分が山登りしてるじゃん でっかい富士山をね登ってるとしましょうね。で今あんまり人がいないわけよ。で自分でなんかやったみたいな感じで登ってってふーってやってたらなんかすごい老人がいるわけよ、ね、でもう本当に体が細くなっててうわーみたいな感じで山登りをしようとしてるわけよね。で おじいさん大丈夫ですかみたいな感じでパパパって行って手伝おうとするやんね、それおじさんが「おおありがとうな助けてくれんか」みたいな感じで「もちろんっすよ」っつって助けてあげようとするじゃん。でその人手伝うわけよな。そのおじいちゃんが手伝ったら今度鎖がついてんだよ彼に。で鎖でその鎖の下に何がついてるかっていう長い鎖の下にでっかい岩がついてるのね。で鎖が岩にぐるぐるってなって「何やってんのおじいちゃん」っつったらこのおじいちゃんは山登りしてるんだけどこの重い石を持ってね、山登りしてるわけよ。だから超疲れてんのよ。でおじいさんこれおじいさんこの鎖石ついてますよっつって「そうなんやこれがわしの石なんや」「いやいやちょっとこれ持ってたら山登りできないっすよ危ないっすよ」って「いやー坊やのこの石がわしなんじゃこの石がわしなんじゃ」とか言ってるわけよ。何言ってるんですかおじいさんこの鎖す外して。ね、でこの石持ってかなくていいじゃん石だよって言ってるんだけど、ね、そのおじいさんはこの鎖を体につけてで石を持って山を登っていきたいんだよね。でここであなたが、ね、まず最初に言えるのがいやお父さんその鎖外さないと山登りできませんよって言いたくなるやろ。ね、おじいさんあなたが山せっかくねこの山登れない理由はあなたが悪いんですよ。あなたがこの石を持って山登りをしようとしているからこの山登りができないんですって言いたくなるよね。ね、でもそうするとあなたがあなたの価値をこの人に押し付けてるっていうことになるんだよね。Okay? でこれがねこの自由っていうことなんだよね。あなたは自由だよね。僕たち自由だよね。何考えてもいい。っていうことはこのおじいさんも自由なのよ。ね、でそれを尊敬してあげてでそれを手放すためにね、なんていうのかなそのおじいちゃんはそのおじいちゃんに必要なレッスンをこのでっかい石を持ちながら山登りしてるっていうところにあるかもしれないわけよね。そこで何かを学んでるかもしれないわけよ、ね、例えばその石っていうのは正しいやり方で生きていけないといけないんだって思ってる石かもしれないわけよ ねこのやり方例えばひょっとしたら出てる釘は打たれるっていう考えそれは石だと思うんだけどそういう石自分がこうならないといけないっていう思いを持ってる可能性があるわけよ ね。でこの石を外すっていうことをその人は学んでるかもしれないわけよ。
ね、この自分がこの鎖でこの本当に意味がないかもしれないけど本人はそう意味があるって思ってるわけよ ね。でその石を持って山登りしてて、でその人がどのぐらい他の人に迷惑をかけているのか、ね、その石を持っているからその人がどのぐらい自分の例えば社員とか自分の仕事仲間とか家族にひどいことを言ったのか、いやその考えはダメだよってね、お前そんな働き方はダメだよっていう上司かもしれない、でその上司ね、いつも怒ってる上司かもしれない、お前そうやったら会社潰れるだろうって、世間はどう思うと思うんだって、そんなのやったらね叩かれるぞってね、その上司はその石を持ってるわけやろ、こうしないといけないんだっていう石を持ってるわけよね、手放したら死ぬって思ってんだよ。どうやってその人は気づくのって、もうこれ以上石を持ってても山登りできないんだって気づいた瞬間に、もうすまんわしこの石離すわってなった瞬間に立ち上がることができるでしょう。それを学んでるかもしれないわけよ、ね、だからその人は素晴らしい人で愛されてる人で愛する人なんだよね。その人には問題はないんだよ。でその人がどういうふうに人生行ったってね、いいわけよ。本当にそれを許してあげなよ、ね、それダメだよって思ってるのはそれは石かもしれないわけよ、ね、その人にいやあんた石外しなさいって言ってるわけやろ、それダメだよって、ね、それダメなんだよって言ってるわけじゃん。でそれがその人と言ってる全く同じことをやってるわけよ、ね、例えば会社の上司でね、俺ネガティブ自立っていうタイプなんだけどな、あのちょっとこれについて詳しく知りたかったらあの説明を読んでください、Alright. ポイントはな、このネガティブ自立の人たちってなんか結構、まあ、あの社長のネガティブ自立の社長もいるんだけど、どういうことかっていうと、まあ、嫌な上司とか冷たい上司とかいつもなんか怒ってる上司っていうのはネガティブ自立インディペンデント、結構自立してるんだけど結構ネガティブな人なんだよな。どういうことかっていうと、お前あんたこれやらんといかんよ、これやらんといかんよ、おいバカクソこのぐらい仕事できんかって、俺がこんなに頑張ってんだけどなんでお前そんなにできねえんだよみたいなね、いるでしょそういう人ね。で それを手放せばその人はうまくいくんだけど、それを手放しちゃダメだって思ってるわけよな。そうやって強くやらないと会社潰れちゃうよって思ってるわけよね。これちゃんとやらないとね、悪いこと起こるよっていう恐怖の中がに思ってるわけやろね。であなたがね、このね鎖を持ってるね石を手放しなさいって同じことをやってるんだよ、同じことを言ってるわけよ、ね、でこの石を手放すのは怖いわけよ。自分の石を手放さないといけないのに他の人の石をお前手放すよとか言ってるわけやろ、ね、だそういうことなのよ。だからこうやってね、このやり方、この道を歩いているときに、これ山登りみたいなもんなんだよな。でこれやってるときにいろんなね人が出てくるわけよ。でその人と愛して、その人は愛する人、その人は愛されてるの、自分も愛されてるので、その人も愛する人なんだよ、自分も愛する人なんだよ。だその人を応援して、できるところで応援して大丈夫だよって言って、ね、その人に教えるとか、ね、そういうことしなくていいわけよ。でこの山を登っていくとたまに風が吹いてくるんだよね。で怖くなるわけよ。で風が吹いてくるとこの山登ってるとうわーってなってちょっと逃げたくなっちゃうわけよね。下に行ってうわーって戻りたくなっちゃうわけよ。でちょっとこの風についてどうするかっていうのを次のビデオでお話しできればと思います。 Alright you guys, thank you so much for checking out this video and I'll see you next week. ありがとう。